こんばんは。じゃあ、次ですけども、今日はその出場か、ロバート・シラーさんのライムソリューションに見えたんですけども、サブプライムローンに関しての、まずは問題がどういうふうに発生したのかというのが最初の方に書いてあるんですけど、これはもうよく言われていることなので、あまりあれなんですけど、要するに売ってる側がですね、モーギージですね。ローンを株にして、それを投資家に売るということなんですけども、ローンをしている先がですね、サブプライムなんで、プライムの下ということで、ローンはちゃんと返済できるような、所得がないような人ですね。普通の銀行が立たないような、そういう人たちに、ローンを組んで、それを株式にして販売したということ自体がもう問題なんですけども、それを許した当局も、同じように浮かれてたというのが、結論ですよね。そのことがずっと書いてあるんですけども、ソリューションで書いてあるんですけど、なかなかこのソリューションが難しくて、なんていうんですかね、なかなかどっちか言うと、政府主導の、そういう、この保険ですよね。その預金保険機構みたいなのありますけども、それとはまた違った意味での、金融保険みたいな、そういうものの導入とか、あとはやっぱり、一般の投資家に対して、ちゃんと金融教育をしなきゃいけないっていうことを、この人は強調してますよね。最近の高校でもなんか、銀行かどっかの人を呼んできて、いわゆるファイナンシャルリテラシーっていうんですか、金融を理解するという、そういうのを社会かなんかの一環としてやってるって聞いたことあるんですけども、そういう問題が大事じゃないかなと。で、サブプライムローンに関して言うと、家の値段がどんどん上がっていくと、もう、当時はもう、すぐ倍増するって言ってたのが、この人は一般の人が、いわゆるインフレについての理解が乏しかったんじゃないかという、そこをね、結構後半は強調していってますよね。ただ、インフレに対する考え方の教育とか、そういうのを広めていくのも大事だということ、書いてましたけども、何ですかね、その過去の大恐慌時代のこととも、比較して、大恐慌時代に教訓を得て、アメリカは SEC、セキュリティエクスチェンジコミッションですか？そういうのを作ったりして、株式の変動とかね、変なあれがないかとかどうかをチェックするために、そういう連邦政府のが主導になって作ったんですけども、そういうのが今回のサブプライムローンの危機をきっかけにですね、政府がそういう、また、これいうふうに、政府が何か規制をやり出すと、大体共和党がですね、規制やりすぎると、経済が回らないっていう文句言うわけですけどね。あまりにも勝手なことをやらないようにしようということでしょうね。ここの中にも何回も書いてましたけども、いわゆるモラルハザードですよね。だから一回、こういう、いわゆるデリバティブっていうんですか、金融派生商品、売ってる側もどんなものか分かんないみたいなね、それを投資家に、無責任に売るということ自体が問題ですけど、で、規制当局もそれがどんなのか分からないで、今までどういう規制の仕方を通してたっていうのも問題、そういう一連のことを、教訓にして、これから学ばなきゃいけないって言ってるんですけども、なかなかこれって難しい問題があると思いますけどね。この前の21世紀の資本論でしたっけ、フランス人の、経済学者が書いた本を読んだことあるんですけども、彼の本の、あれはもう過去のですね、税率の話がブワーって書いてあるんですね。小説の中に出てくるテーマも、を元にして、当時の所得がどれぐらいで税率がどれぐらいだっていうのを弾け出してるんですけども、あの人も最終的にはですね、なんかユニバーサルタックスとか、そういうちょっと現実味のない話があったんですけども、
今回もこの人があくまでも提言なんで、なかなかこの人の言う通りにはいかないなっていうのを読んでてちょっと思ったんですけど、まあ、私のその理解がね、まだまだ、経済に対する理解が少ないのもあるんですけども、少なくとも、このサブプライムローンの問題に関して言うと、もうさっき言ったように、みんなが無責任だったということが、に尽きるんじゃないかと思いますね。はい。まあ、それに世界はまあ踊らされたんじゃないかということですね。はい。ということで、秋ってそんなに、なんで確信をついてるよっていう、そんな感じで見えなかったんですけど、私そんなに、まあ、経済に詳しいわけじゃないんで、まあ、でも、まあ、初心者向けというわけじゃないんですけども、まあ、ある程度の、まあ、内容じゃないかなと思いますけどね。で、スコープストライアルが出てくるんですよ。どういうわけか。1925年のスコープストライアルで、バイブルが、進化論に対して、裁判にかけられたスコープトライアルっていうのが出てくるんですよね。はい。出てきてちょっとびっくりしましたけども、やっぱりこのモンキートライアルっていうんですか、スコープストライアルってやっぱ有名なんですよね。まあ、ちなみにこの1925年のスコープストライアルが基準、元になって、いわゆるアメリカのクリスチャンファンダメンタリズムが、あと、廃れるわけですよね。みんながその、ファンダメンタリズムを馬鹿にしたことによって。もうそれが、馬鹿にずっと下がっていって、90年代になってきて、レーガンとか、それから2000年代のブッシュになってから、クリスチャンファンダメンタリズムが非常に頭角を現して、まあトランプの時には、いわゆる福音派の人が、トランプいっぱい信じて、トランプは、三人の保証を最高裁に送って、ロビー・ベイがひっくり返ったって話ですけどね。ちょっと余談の話になりましたけど。はい。ということで、次回また、フィクションを読もうと思います。おやすみなさい。